たーん。ドラレコ用に使ってたこちら吸盤がちぎれました。なんかゆらゆらするなと思ってたんですよね、ここ何日かね。いや、新しいの買わなきゃなんない。どうしよう、違うの買うか。いや、参りました。こんにちは、7月19日月曜日、暑いですね。11時半からコバクで車検の見積もりしてもらうんですが、ちょっと早く来たんで海老川沿いでと映してます。いやー、めちゃくちゃ暑いです。昨日気がついたんですけど、僕ソフトバンクの携帯使ってるんですけれども、安いのでラインモっていうブランドありますよね。それでなんか900円、税込み990円のプランが出たそうなんで、3ギガまでなんですけれども、それやってみようかなと思ってます。詳しい方いたらコメントで教えてください。ではコバック行ってきます。今コバック行ってきました。安かったですね。他よりも5000円ぐらいだから、安かったですね。で、前のどこだっけ、イエローハットは2日かかるっつったんですが、コバックは朝出して夕方にはできるということなんで、もう頼んできちゃいました、はい、いやー、これで一安心ですね。値段もそれなりに安くできましたし、これから今かみさんと連絡取ってララポートのお昼食べに行こうっていう感じでございます。話変わりますが、昨日フランス対日本バスケット見ました。勝ちましたね。我らが富樫くんも頑張ってくれました。いや、本当船橋の誇りです。フラッシーといいね、船橋すごいです。最後の一番いいとこ見れなかったんですよ、仕事になっちゃってね。今朝ニュースで見て勝ったってことなんで、すごくなりましたね。ラグビーのあれに続いてバスケットでこんな行くとは思ってませんでした、本当に。いやー、160何センチで世界と戦うのはすごいです、ね、じいちゃんより10センチも低いんだもんな。還暦でもこれに負けずに頑張りたいと思います。何頑張んだか知らないけど。それではまた。さすがに暑くて遊んでる人はいませんと思ったら、一人勇気ある子が来た。じゃーん、今日のふなっしーランド。これまだあるね、 50%。 さすがにこれは残り少なくなってきた。もう賞味期限あるのかな。この商品トガシとジャンボ君と行った。じゃーん、お昼はお蕎麦です。なぜか奥に泡の出る飲み物があります。和子さんはごまだれじゃなくて醤油だれ、生卵がついてます。豚肉、こっちは鶏肉。いただきます。
束の間の涼しさ。いや、暑いです。すごい日差し。北海道とか東北で37度とか言ってるらしいですね。いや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 、皆さん無理せずに水分補給をしっかりしましょうね。はい、水分取りに行きます。見て、新しい紐と、これはね、ハーネス。はい、行くよ、お散歩行こう。リードは紐の方でしょ、ハーネスだよね。昨日は暑くて尻尾振ってなかったもん。これ暑かったんだね。歩きが鈍いね。あれ、やっぱり人くないですか。あれ、どうしたの、耳。みーちゃん、おやつあるよ。あずこさん、ローソンの中に行ってる間、みーちゃんはもう不安でしょうがありません。あ、出てきた。え、おやつも食べないよ。え、そうなの。うん、え、それ大きいからじゃない。はい、あげて。半分に割らないと。もっと食べるって。しまっちゃった。もうちょっとあげるかね。じゃあね。信用ならない男だったのか。まあね、おつまみじゃねえよ。おやつあげようとしたのに。クイーってこっちも昔ねえし。みみちゃん帰ろう。はい、じゃあ帰りますよ。近い方。ロジ？うん。じゃあ暗くなってきたみたいよ。